九州北部地方では上空およそ1500メートルに氷点下12度以下の強い寒気が流れ込み、強い冬型の気圧配置となっていて、天草地方の外海に暴風雪警報が発表されています。予想される最大瞬間風速は外海と陸上で30メートル、内海で25メートル。明日正午までの24時間に予想される降雪量は多いところで山地で5センチ、平地で3センチとなっています。雪を伴った暴風に警戒し、積雪や路面凍結による交通障害、農作物の管理や水道管の凍結などに注意してください。